毎度ご視聴ありがとうございます。今日もねもやーっと始まっておりますけれどもね、霧が深かったね今日もね。まあこういう霧が深い日はね、まあ、お天気が良くなるっていうこともありますけれどね、今日もね分かってるって、いつも歩いてる道だからね、分かってるよ、この道案内してくれるのかな。こうやってね、白石霊が、こんな感じですよね。磯ひよどりもね、シルエットクイズみたいになってますけれども、ということでね、今日も普段歩いてる、一番よく歩いてる河川の堤防を歩いてきておりますね。にわかなんとかファンみたいなね、いろいろとこういう時期になりますと、ね、出てくると言いますかね、まあ、さしずめ私のこのチャンネルなんかはね、にわか野鳥チャンネルみたいなね、ことになってますかね。こちらね、白石霊ですか、まあ、こういったあの場面ですとね、前の草というかな、それにまあピントを持っていかれるのでね、こういった時の撮影の仕方みたいな、ちょっと話が長くなるのでね、一番最後に持っていきましょうかね。この私が使っているカメラ、コンデジというカメラなんですがね、結構散歩しながらこういった野鳥撮影するには、持ってこいというかな、持ち運びに便利ですし、それほどかさばらないですんでね、とてもいいカメラなんですが、やはりね、手軽な分ちょっと弱点というか、そういった部分もあるんですがね、そういった部分を人間の力でというか、それほど技があるわけではないんですがね、カバーしながら撮影するっていうのも結構楽しいかなって思っておりますけどもね、今日はね、サギとかね、先ほどご覧いただいたカワウの群れがね飛び交っておりましたけども、後ほど今日ね出会う方ありまして、聞きますと、なんか魚が放流されたかなんか、そんな話をちらっと聞きましたのでね、野鳥というのはそういったことに敏感というのかよく知ってるんですかね、そういったものを 目当てに飛び交っていたんじゃないかなと思います。水面もねこんな状態ですよね、スモークオンザウォーターの状態でございましてね、ピーピーというヒドリガモの声が聞こえてましたけど、これもね前の笹の葉ですかね、こう持っていかれそうだったのでね、ピントがね、もうあらかじめこれはマニュアルでピント合わせをしているという状態になってますね。オートフォーカスということで非常に便利なね、機能ではあるんですけれどもね、そういった精度の問題というのもありますんでね、そのカメラに応じた使い方ね、オートフォーカスじゃない方がいい場合もあるということではないかなと思っておりますね。私が一番最初にね、一眼レフのカメラを買ったというのはフィルムの時代でしたね。ちょうど宮崎美子さんがねピカピカに光ってはった頃ね、今でも光ってはりますけれどもね、そういった時のミノルタというね、今ソニーですかね、そのカメラでしたけれども、当時はピント合わせはね、自前でというか自分の力でと言ったらいいのかやってましたけれども、その後すぐにね、有名なアルファ7線でしたかね、そういったオートフォーカスのカメラがね、出てましたけれども、非常に憧れたもんですけれどもね、もちろん手が届きませんでしたけれどもね、その後、オートフォーカスというのがもう当たり前のことになっておりましてね、非常に助かると言いますか、このね頭高撮影している時もね、これ空気の揺れなのかね、ピントが合っていないのがちょっとね判別できなくってね、ファインダーを覗いておりますとね、ちょっとピントがうろうろしているのがお分かりいただいたと思いますけれどもね、ピントを合わすなんてね、何かほぼ死後に近いんじゃないかなっていうようなね気がしないでもないんですけれどもね、
この私が使っているカメラのピント合わせっていうのはね、マニュアルでする場合にはね、カメラの側面についている小さなノブっていうかな、そういったものを回すようになっているんですけどね、まあ微妙なピント合わせというのは若干ちょっと厳しいのかなっていうようなね、気がしないでもないんですけれどもね、まあそれでもまあオートフォーカスでうろうろされるよりはマシかなって思うことはね、ありますけれどもね、こちらがね何だったのかな、ひょっとするとね、まあ後ほど今回もノスリがね出てきますけれども、私が歩いているこの河川からの堤防からはね、いろいろな猛禽類が出会うことがありましてね、まあ、特に、このシーズンは灰色チュウヒとかがね、出ることがありますのでね、ちょっと緊張感を持って歩いてるんですがね、でこの後ろ姿でね、まあ、撮影している時にはまあ飛びかなと、まあ、十中八九ね、こういった場合には飛びの場合が多いんですがね、これはノスリだったかな、まあ、お腹の見えている場合には結構分かりやすいんですがね、こういった場合結構飛びとノスリね、見分けが結構難しいんじゃないかなと思いますけれどもね、ノスリの方が、まあ、ずんぐりしてるって言ったらいいのかな、若干小さめと言うんですがね、正直大きさで判断するのは難しいかなと思いますね。これ、岡吉ガモがね、私はこのあのね、何かのスポーツでストーンというのがありますよね、あの滑らせるやつね、あれに見えちゃうんですよね。ヨシガモはね、どうやら今のところ、まあ、オスはこの1羽だけですかね、そして、このトモエガモもね、どうやら1羽だけ、何なんですかね、一緒にいた仲間というか、まあ、はぐれるでもないんですけど、違う集団に混じっちゃったっていうようなことなんですかね、渡りの時期にね。まあぜひね、来季といいますかね、友達をいっぱい連れてきてほしいという気はするんですけれどもね、まあそれまでに嫌われないようにしないとね、変なやつがいるって思われちゃうとね、もうやってきてくれないと思うんでね。カーリングだね思い出した、カーリングのストーンみたいに見えるよね本当に。もう私もね、いろんなことに手を出してというか、まあ、興味を持って、やってきたんですけどもね、まあほとんどにわかの状態で終わってしまってね、今からが面白くなるっていう段階でまあやめちゃうっていうかな、ああいうことになってまして、まあ何一つ、皆さんにねお話しできるような胸を張ってそういったことはなくなってないんですけどもね、まあにわかってね、でもね、にわかのファンというかな、あそういったものを大事にする世界っていうのはね、やはり裾野が広がっていきますので、いいと思いますよ。私も一時期女性アイドルのね、ライブなんかに結構足を運んだことがあるんですが、そういったにわかのファンを大切にしていただける、まあ、グループというかな、まあ、そういったところはやはり反映するというかな、そんな感じがいたしましたけれどもね、ライブハウスなんかに行きましても、そういったファンをね、どうぞどうぞ前へどうぞどうぞなんてね、案内してくれはるようなね、そういった環境というか、まあ何ですかね、にわかをちょっと嫌うっていうどこにも世界でもあるのかもしれませんけれどもね、まあ差し詰めこのにわかの野鳥好きというか、まあチャンネルね、
まあ、おかげさまで皆さんのいろんなアドバイスをいただけてね、ありがたいことでございますね。今日ね撮影したこちらの順番にねご紹介していきたいと思いますけど、このように、まあ、朝はこのように、まあ、霧がね深くって、まあ、しょうがないですよね、まあ、この季節河川の堤防なんか歩いてますと、もうこんな状態がね、まあ、続きますんでね、今日なんかもカメラに大きなビニール袋をかぶせながらね、水分をね、できるだけかぶらないようにということで、まあ、それでもいつ何があっても対応できるようにということで、カメラの電源だけを入れながらね、歩いていたという、まあ、そんな状態でしたね。そうじゃないとね、あっという間にね、水分をねかぶってしまうんでね、雨より怖いね、脳もね、霧、こういった季節は気をつけたいと。これ河原には群れがね映ってるんですけどね、まあ、のすりもねこのようによく言われる腹巻きの状態ね、そういったのが見えると分かりやすいんですけどね、腹巻きなんてね今バカボンのパパしかしてないんじゃないか思うけどね、私たちが子供の頃ねポンポンってね、お腹のことをポンポンって言うんですけどね、ポンポン冷えるから腹巻きしときなんて言われてね、よく腹巻きしてたもんですよ。腹巻きっていいですよね、今考えても非常に理にかなったというかな、お腹を冷えないようにね、体調を崩さないようにって非常にまあ便利なものだと思いますけれどもね、カーリングストーン状態の岡吉鴨でございましたけれどもね、このチャンネルはね兵庫県の内陸部北播磨という地域から野鳥などを撮影して季節の移り変わりをお送りしております。今日はこんな状態でね、サギとカワウの群れをね大変見かけましたね今日出会った人にね、ノゴマを撮影した時もね出会ったのでね、ノゴマですよってね いましたとか、今回はノスリがおりましたみたいなね、それじゃあゴマスリですねみたいなね、ノゴマとノスリでゴマスリみたいなことです最後にね、これこういったシチュエーションでね、まあ、撮影する時には、まあ、あらかじめもうねマニュアルフォーカスで撮影しているということになりますね。このカメラね、正直フォーカスがね結構うろうろするというかな、前後することがありますんでね、オートフォーカスの状態ですとね、ですからあらかじめこうね目標が決まった段階で、マニュアルモードに切り替えてから録画ボタンを押して、そして、ピント合わせのノブで調整し、まあ、追いかけるというような撮影に、まあ、ほとんど、まあ、なっておりますね。最近はね、まあそれはまあ臨機応変なのかもしれないですけどね、まあ、どっちかというと、まあ、ほぼそんな感じ撮影がなっております。気が向いたらまたお越しください。そして野鳥たち、今日も一日ありがとう。